詩編第108編歌、ダビデの参加神よ、私の心は揺るぎません。私は歌い、私の魂もまた褒め歌を歌いましょう。十言のことよ、ごとよ、目を覚ませ。私は暁を呼び覚ましたい。主よ、私は国々の民の中にあってあなたに感謝し、 国民の中にあって、あなたに褒め歌を歌いましょう。あなたの恵みは大きく、天の上にまで及び、あなたの誠は雲にまで及ぶからです。神よ、あなたが天で崇められ、あなたの栄光が全世界で崇められますように、あなたの愛する者が助け出されるために、あなたの右の手で救ってください。そして私に答えてください。 神は聖女から告げられた。私は喜び遺産で主ケムを分割し、スコテの谷を配分しよう。ギルアデは私のもの、マナセも私のもの、エフライムもまた私の頭の兜。と、ユダは私の杖、モアブは私の足を洗うたらい、エドムの上に私の履物を投げつけよう。ペリシテの上で私は大声で叫ぼう。 誰が私を要塞の町に連れて行くでしょう誰が私をエドムまで導くでしょう神よ、あなたは私たちを拒まれたのではありませんか神よ、あなたはもはや私たちの軍勢とともに出陣なさらないのですかどうか敵から私たちを助けてください。誠に人の救いは虚しいものです。神によって私たちは力ある働きをします。 神が私たちの敵を踏みつけられます。